パパジンズタイニーハウスプロジェクト、古民家ウィズレストランクリーンアップスターティング、金閣寺の家から、まず冷蔵庫と洗濯機で、マイクロウェーブで、あとベッドを積み込みました。あと今から何がいるか考えて、積み込みます。それではただいまの時刻8時40分です。天の橋立に向けて出発です。安全運転で行きます。80キロ原所で行きます。漏水の原因はこのバルブがきっちり閉まらないからです。でこれを閉まらないから出口を塞いでも今度はこの機械の中から漏水してます。ということはこれを切って、このホイツをチェンジするしかないですね。新しいのにちょっと時間かかるけどやってみよう。はい、インシュレーションを剥いたらこんな構造になっております。これをここから外していきます。はい、これを外します。ほうほうはい、外れました。でここをこれを止めたらいい。これを止めます。なんか探してこい。ほうこれはどうかな。これでいけるんちゃうかな。それではこれをここへインストールしたいと思います。一応ここからの漏れはなくなりました。でも不思議やな、まだどっかからどっかで漏水しているようです。これがこいつがまだ動いてます。どっか他の場所からの漏水があるようです。もう全部チェックせなしょうがないな。もう一回家の中全部チェックします。お便所とか。台湾の店に来ました。天津チャーハン、天津チャーハンと唐揚げのセットを注文しました。1070円です。ここは美味しいそれ恥ずかしそうにせんでも。はい、ただいまの時刻は1時45分です。この軽トラからベッドを下ろしました。で、寝るとこ決めたので、
と寝る今晩寝る場所はとにかくまあ一番ちょっと涼しそうな部屋ということでここにしました。で、今このバキュームをかけました。まあ、汚い壁紙が汚いんやけどもとりあえずここでここにベッドを組み立てます。あの辺に真ん中にベッド組み立てようか。はい、このベッド組み立てます。これはさえちゃんのベッドです。ただいまの時刻は2時です。さえちゃんのベッドを組み立てております。で、布団もさえちゃんのやつです。はい、ベッドフレームが完成しました。ただいまの時刻は7時です。ここに冷蔵庫をインストールしました、マイクロウェーブと。でこのキッチンのステンレスのところをきれいに洗いました。これもフォーセットも looks like brand new、まだステッカーがこれ貼ってある感じで、こういう感じな。これはほんま優れもののキッチンです。あとこっちをきれいにしたらもうこれは完全に使えます。でこの銀色のテープ貼ってたのを一生懸命剥がしました。あとシンナーでシュシュッとしたらもうピカピカになります。でまあ問題はこういうゴムに亀裂があるな。こういうの最初の亀裂なのかな、なんかちょっと亀裂がある。こんなふうに最初の亀裂かもな。あ、まあ、こういうもんなのかもわかんない。とにかくこういうとこきれいにしたらこれは生まれ変わります。これ自体は18鉢ステンレスです。18鉢ステンレス最高級ステンレスみたいな。 OK、 まあ、ここはレストランやったからこういうものは自宅、これも汚いけども綺麗にしたらいけると思います。レンジフードも磨いて、これはチェンジして、あと壁紙変えて、この床のリノリウム、クッションフロアを変えて、やればグッド。でこのガラスも内側からは拭きました。あと向こう側からはまだ拭いてないです。で、今晩泊まるベッドルームはこんな感じです。こんな感じです。もうこんなんはいらない、暑いから。で、ここの網戸を開けっぱなしにして、でさっき外で水シャワーしたから、もういつでも寝れます。寝る前にまた台湾の店で、晩ご飯を食べたいと思います。3時頃に台湾の店のオーナーと奥さんがここに来ました。それで食器とか座布団とかなんかいるもんなんでも持っていきや言うから、乗用車に思いっきり積んで持って帰りました。よかった。でまあ明日はこのここにあるものを思いっきりここへ、
詰める作業をします。きっちり詰めて、で、月曜日にゴミを捨てる。で、積みきれなかったらもう一回戻ってきて積んでゴミを捨てると。で、2回捨てれたらだいぶごっそりとゴミがなくなるはずです。水の漏水はまだ解決してないです。どこか分かりません。プロに見てもらいます。なかなか忙しくて盆過ぎになるらしいです。それから今日したことは、この中庭というか、ここ全部バキュームかけました。もう綺麗です。このバキューム、残機物のバキュームかけました。でこの溝も、土をバキュームですほじくりながら吸いました。で、ここについてたエアコンのパイプカバー、これも外しました。で、この灯油もガタガタなってたのをストレートにしました。で、あの辺でなんか結構いろんなものがぶら下がってのは見にくいから全部外しました。で、ここのとこも雨の時にちょっと問題があったので、このはしごをかけてフィックスしました。ここにブロック積んでます。ここにもブロック積んでます。これらはどうか持っていったらペットリートできます。で、金閣寺から持ってきた二層式のウォッシングマシン、これよくないわ、ゴミです。この洗いすすぎのとこにして、水が少しずつなくなります。排水やったら待てんねんけど、ちょっとこの辺が良くないのが分かりました。でもこの脱水はすごい強力に脱水できます。それでは、今から台湾の店に晩ご飯を食べに行きます。夕日が綺麗です。こっちは南側ですね。西はこっち、こっちが西側、あの辺がものすごく綺麗、こういうのどかなところです。ここも朝ベッドを燃やした後、黒かったのをこのレイクで、ワイプしてきれいにしました。このカーポートもちゃんとフィックスしたし、明日こういうのも片付けよう。で、あとこういう鉄くずは鉄くず屋が来るまで待つしかない。この辺も綺麗にしたいんやけど、ね、もう植木屋さんに頼むしかない。それではご飯食べに行きます。あんまりお腹空いてへんから、この焼きそばにしようかな。この一品料理ばっかり、焼きそばか、この五目焼きそばで、こちらいかな。この焼きそばにしようか、ちょっとでなく台湾風焼きそばやったらどう違うんやろ。
焼き焼きそばにしよう。おもぐろラーメンもあるけど、焼きそばにしよう。あまりお腹空いてるね。で帰りに、スーパーでビールを買うて帰ります。冷蔵庫で冷やしといた。でも飲めます。特別にこのウーロン茶を出してくれてます。はい、この五目ラーメンが来ました。五目焼きそばを注文したつもりやったんやけども、ちょっとなんか行き違いで五目ラーメンが来ました。まあこれでもいいかという感じでいただきます。まあ、帰りにこけました。溝があったのわからんと、うわ痛い、えらい目に遭った。こういうこともあるわ。この本にも折れへんもんだし、こっちは大丈夫だな。かすれ傷や、はあ、今日はちょっと飲み物とか明日のものとかお便所のお掃除のこんなものとかサンポールとか買いました。でビールも買いました。これもバーンこけてひっくり返った。